荒川なのにとても穏やかと太っているのに巨乳あ、やややのやつなんあったあったかわいい。あれと薬を飲むときはお茶で飲むより水の方がいいあれ全部当たり前のこと当たり前のことあとグローブのやつもあったよなナンシーグローブ小室とさそうだよアホだよ顎が汚ねえよ。村上と俺の映り込み率やばいな。合計がめっちゃすごかった。